どうも、ドラムお悩み相談室のお時間です。今回のご相談は、ペンネーム、ナッツを鼻に詰めて飛ばす係さんからいただきました。ミックスナッツのイントロのチンチキが早すぎてできません。どうすればいいですか？という質問です。おっと、Y2 さんから早速、返信が来ましたね。3回叩くな、と書いております。これは一体どういうことでしょうか？ここからはチンチキをチキチンに置き換えて説明していきます。メールによると、3回叩くと、叩く、持ち上げる、という4つの動作になります。これだとスピードが上がりにくいので、動作を3つに減らしましょう、とのことです。例えば、落とす、叩く、持ち上げる、つまり、ドロップ、タップ、アップ、だと3打目のアップに持ち上げる動作が含まれているので、持ち上げる動作がいらない、実質3つの動作で叩けるよ、と書いております。さらに1打目は落としてるだけなので、実際には2打目と3打目しか叩いてないんです。それでは、動画で確認してみましょう。ドロップ、タップ、アップ。ドロップ、タップ、アップ。なるほど、動作の数が減るから、その分スピードが稼げると、これは、ダメになったねー。この3つの動作を鬼力してください。もし鬼力してもできない方がいたら、まっすぐ叩けてない、もしくは指が使えてない可能性がありますので、ぜひ確認してみてください。では皆さんご一緒に、ドロップ、タップ、アップ。それでは皆様、良い練習を、またお会いしましょう。